楽しいなーって雰囲気出せばいいよ。声聞いたことあったかな。これ目の前にこれが見えるのよくできる。
あ
こ空いてる。何時だっけ？1リットルぐらい。これ二段つけて。
花火終わった。で、お面買うんだよね、お面、ミニーちゃん。早く行こう。お店が終わっちゃう。お店終わっちゃうかもしれない。ちょっとね、ちょっと履いて。早っ。みんな早っ。ねえねえ、じゃあお面買わないよ。お面買わないよ。乗って。裏の湯。裏の歩きで。乗りたいでしょ。横に乗ってんじゃん。出ますね。白いなる白い。いいね。お面買わない。
今どこいる？もっと大声で。20年前ぐらいのさ、ここから出よう。何泣いてるかはさ、これ知らないんだけどさ、何泣いてるか知らないよ。そしたらさ、帰ってっていいじゃん。セットしては自己責任。あれ？ちゃい声全部今やめて。しかついない。俺の目線。しょうがない。
う